こんにちは、あやのです。あやのの日本語ポッドキャストへようこそ。皆さん、お元気ですか？今日のトークテーマは、日本の家です。今は4月ですね。マドリードは暖かいです。散歩が気持ちいい季節です。ですが、今日は外の話ではありません。家の話です。日本の家は面白いです。トイレ、お風呂、こたつ、いろいろあります。今日は7つ話します。玄関、部屋、トイレ、お風呂、こたつ、家のタイプで、ゴミの話です。で、最初の話です。皆さんの国では、家に入るとき、靴を脱ぎますか？私は日本人です。なので、必ず靴を脱ぎます。玄関、わかりますか？家の入り口です。ドアを開けます。そこが玄関です。日本の家に入るとき、玄関で靴を脱ぎます。必ず脱ぎます。これはルールです。実はね、玄関の床は面白いです。一段高くなっています。要は階段が一つあります。低いところで靴を脱ぎます。で、高いところに上がります。皆さん、靴を脱いだ後、どうしますか？そのまま置きますか？それともしまいますか？日本には靴箱があります。靴箱は靴を入れるための箱です。玄関にあります。靴を脱いだ後、靴箱に靴を入れます。で、ここが大事です。靴を脱いだ後、スリッパを履きます。スリッパわかりますか？家の中の靴です。薄い靴です。ですが、スリッパがない家もあります。私の友達の家にはあります。ですが、旦那の実家にはありません。家によって違います。皆さんもそうですか？正直、私はスリッパがない方が好きです。裸足が気持ちいいです。皆さんはどっちの方が好きですか？スリッパですか？裸足ですか？で、なぜ日本人は靴を脱ぐのか？日本人は綺麗好きだからです。家の中をきれいにします。外の靴は汚れています。なので、家の中では脱ぎます。本当に日本の家はきれいです。床がピカピカです。皆さんの国はどうですか？靴を脱ぐ国ですか？それとも脱がない国ですか？コメントで教えてください。で、次は部屋の話です。和室と洋室。二つのタイプがあります。和室。これは日本のスタイルの部屋です。
洋室。これは普通の部屋です。まず、洋室から話します。洋室の床はフローリングです。要は木の床です。最近の家はほとんど洋室です。皆さんの家も洋室ですか？で、和室です。和室の床には畳があります。畳、わかりますか？草で作った床です。畳は特別です。畳の上に座ります。すると、いい匂いがします。草の匂いです。ふわっとします。本当にいい匂いです。皆さん、畳とフローリング、どっちが好きですか？私はね、畳の方が好きです。なぜかというと、暖かいです。冬はフローリングは冷たいです。足が冷たいです。ですが、畳は暖かいです。ベッドの上と同じです。柔らかくて暖かい。旦那の家には両方あります。和室も洋室もあります。ご飯を食べる部屋は和室です。畳があります。ですが、キッチンは洋室です。子供部屋も洋室です。なぜかというと、汚れます。子供は汚しますよね。キッチンでもお料理をすると汚れます。畳は汚れるとお掃除が大変です。なので、洋室の方がいいです。最近の日本の家には和室がほとんどありません。ちょっと悲しいことです。和室に入りたいですか？旅館に行ってください。旅館、日本のスタイルのホテルです。旅館の部屋はほとんど和室です。畳があります。旅館の畳の方が好きです。新しくて匂いがいいです。皆さんも日本に来たとき、旅館に行ってみてください。そして畳の上で寝てみてください。本当に気持ちいいですよ。で、次はトイレの話です。日本のトイレ、すごいです。本当にすごいです。皆さんの国のトイレにはボタンがありますか？日本のトイレにはボタンがあります。たくさんあります。5つ、6つあります。ウォシュレットわかりますか？水でお尻を洗うボタンです。日本のトイレにはほとんどあります。コンビニにもあります。駅にもあります。どこにでもあります。皆さんはウォシュレットを使いたいですか？はじめは怖いかもしれませんね。ボタンを押します。水が出ます。おーっとびっくりします。ですが、慣れるといいです。本当にいいです。きれいになります。私は今、マドリードに住んでいます。マドリードのトイレにはウォシュレットがありません。ないです。正直、ウォシュレットが欲しいです。
で、日本にはもう一つすごいものがあります。便座のヒーターです。便座、わかりますか？トイレの座る部分です。冬のトイレ、寒いですよね。便座が冷たいです。座ります。ヒヤッとします。寒いですよね。嫌ですよね。ですが、日本のトイレは違います。便座が暖かいです。ほかほかです。冬に座っても暖かいです。幸せです。びっくりしましたか？トイレで幸せです。ですが本当です。皆さんはどっちが欲しいですか？ウォシュレットですか？便座のヒーターですか？私は便座のヒーターの方が欲しいです。冬が寒いですから、日本に来た時、トイレを見てください。ボタンがたくさんあります。面白いです。でも、わからないボタンは押さないでください。水が出ます。で、次はお風呂の話です。日本のお風呂もすごいんです。皆さん、お風呂は好きですか？シャワーの方が好きですか？日本のお風呂は特別です。シャワーだけではありません。バスタブがあります。大きいお湯の入れ物です。日本人はお湯に入る人が多いです。まず体を洗います。シャワーで洗います。洗ってからお湯に入ります。これが大事です。洗ってから入ります。皆さんの国ではどうですか？バスタブで体を洗いますか？日本は違います。バスタブの外で洗います。洗ってからバスタブの中に入ります。そしてお湯に入ります。暖かいです。体がポカポカします。もう冬のお風呂は最高です。寒い日に家に帰ります。お湯に入ります。はーっとなります。本当に幸せな気持ちになります。私のマドリードの家にはバスタブがありません。マドリードにはバスタブがある家もたくさんあります。ですが、私の家にはありません。正直、日本のお風呂が欲しいです。あと、日本のお風呂にもボタンがあります。ボタンを押します。お湯が出ます。自動です。待つだけでお湯が出てきます。便利ですよね。で、もう一つすごいものがあります。お湯が冷たくなります。ですが、ボタンを押します。すると、お湯がまた温かくなります。これを追い炊きと言います。お湯をまた温めます。家族が多いとき、便利です。私の家は5人です。5人お風呂に入ります。追い炊きがないと大変です。最初に入る人は一番温かいです。でも、最後に入る人は冷たくなっちゃいますよね。だから、
追い焚きをすると最後の人もお湯がポカポカあったかいです。あと、脱衣所の話をします。脱衣所、わかりますか？服を脱ぐ部屋です。お風呂の前にあります。小さい部屋です。洗濯機もあります。服を脱ぎます。お風呂に入ります。体を洗ってからお湯に入ります。で、出ます。脱衣所で服を着ます。便利ですよね。日本のお風呂は本当にいいです。で、次はこたつの話です。冬に最高のものです。皆さん、こたつを知っていますか？アニメで見ましたか？こたつは日本の家具です。テーブルです。ですが、普通のテーブルではありません。テーブルの下にヒーターがあります。そのテーブルに布団をかけます。足を中に入れます。すると暖かいです。体が暖かくて気持ちがいいです。皆さんの国の冬は寒いですか？冬何をしますか？ヒーターをつけますか？日本人は冬にこたつに入ります。テレビを見ます。みかんを食べます。お茶を飲みます。これが日本の冬のイメージです。こたつに入ります。暖かくて気持ちがいいです。するとだんだん眠たくなってきます。実は日本人はこたつで寝ます。本当です。ベッドに行きません。こたつで寝ちゃいます。私もそうでした。子供の時、よくこたつで寝ていました。お母さんがベッドで寝なさいと言います。ですが、こたつから出たくないです。暖かくて出たくないです。ずっと入っていたいです。ねえ、日本人はこたつが大好きです。冬はこたつが一番です。皆さんは冬何が一番好きですか？温かい飲み物ですか？布団ですか？次は家のタイプの話です。マンションとアパート知っていますか？ですね、ちょっと面白い話です。日本語のマンションは英語のマンションと違います。大きい豪華な家ではありません。日本語のマンションはアパートメントです。日本には3つの家のタイプがあります。マンション、アパート、一軒家です。一軒家、わかりますか？一つの家族の家です。で、今日はマンションとアパートの話をします。この違いわかりますか？マンションは3階以上の建物です。丈夫です。家賃は高いです。ですが、静かに住めます。アパートは2階以下の建物です。家賃は安いです。ですが、音が聞こえます。隣の人のテレビの音が聞こえます。皆さんはどっちに住みたいですか？
マンションに住みたいですか？アパートに住みたいですか？私は一軒家に住みたいです。なぜかというと、子供が3人います。お家の中で走り回ります。ドタバタ足音が響きます。だからアパートだと大変です。下の階の人にすみませんと言います。なので一軒家に住みたいです。で、ここが大事です。日本にはタワーマンションがあります。20階以上のマンションです。とても高い建物です。東京タワーと同じ景色が見えます。景色は窓から見えるものです。タワーマンションの家賃はとっても高いです。1ヶ月100万円の部屋もあります。日本人はタワーマンションに住みたいです。憧れです。いいなぁと思うことです。私は徳之島で大きくなりました。徳之島は小さい島です。一軒家にずっと住んでいました。徳之島にはマンションはあまりありませんでした。もちろんタワーマンションもありませんでした。なのでテレビでタワーマンションを見ます。おー、すごいと思います。今はマドリードに住んでいます。マンションに住んでいます。ですが2階です。タワーマンションではありません。正直いつかタワーマンションに住んでみたいです。皆さんはどうですか？大きい家に住みたいですか？高いマンションに住みたいですか？で、最後にもう一つ。家族がいる人は郊外に住みます。郊外、わかりますか？街の外です。静かなところです。一軒家に住みたい人が多いです。最後はゴミの話です。日本のゴミのルール、ちょっと大変です。でも本当に大事な話です。皆さんの国ではゴミをどう出しますか？いつでも出しますか？どこでも出しますか？日本は違います。日本にはゴミのルールがあります。たくさんルールがあります。まず、分別です。分別、わかりますか？分別というのは、ゴミを分けることです。例えば、紙は紙です。ペットボトルはペットボトルです。食べ物のゴミは食べ物です。全部分けます。そして、ゴミを出す日があります。月曜日は食べ物のゴミ。金曜日はプラスチック。日が決まっています。マドリードにもルールはあります。ですが、日本の方が厳しいです。正直、日本にいた時大変でした。朝8時までにゴミを出します。遅い時、もう出せません。もうバタバタです。バタバタ、要は忙しくて大変です。子供が3人います。朝は忙しいです。ご飯を作ります。子供を起こします。で、ゴミも出します。8時までに。
本当に大変でした。皆さんも忙しい朝ありますか？私は毎日です。で、もう一つあります。ゴミ袋です。ゴミ袋。要はゴミを入れる袋です。日本は町によってゴミ袋が違います。特別な袋がある町もあります。お店で買います。お金を払います。ゴミを出すのにもお金がいります。マドリードは違います。普通の袋でいいです。あとは、プラスチックのゴミを出すとき、そのゴミをお水できれいに洗います。例えば、ジュースを飲んだ後のプラスチックボトル、ペットボトルです。そのペットボトルを洗います。水で洗うだけで OK です。それから、ケチャップやマヨネーズが入っているプラスチック。このボトルも水で洗います。きれいにしてからゴミに出します。これは日本のマナーですね。こういうふうに日本の方が大変です。ですが、日本の街はきれいです。本当にきれいです。ゴミがありません。ルールがあるのできれいです。すごいですよね。日本に住みたい人はルールを覚えてください。ゴミのルールは大事ですからね。はい、今日は日本の家について話しました。7つのテーマ、どうでしたか？玄関、畳、トイレ、お風呂、こたつ、マンションでゴミ。たくさんありましたね。日本の家は皆さんの国と違いますか？一番面白かったことは何ですか？コメントで教えてください。今日も聞いてくれてありがとうございました。ではまた次のエピソードで会いましょう。バイバーイ。